侵攻3ヶ月、見えぬ終結、ウクライナで戒厳令延長、ロシア東部制圧狙うと、時事通信が報じています。はい、もうあの24日で、ウクライナ、侵攻されてからですね、もう3ヶ月になるんですね。はい、プーチン政権は南東部マリウポリに続き、東部ルガンスク州の完全制圧を狙うなど、ドンバス地方の支配地域の拡大に余念がない。ウクライナ最高会議は22日、侵攻初日から敷かれる戒厳令をさらに3ヶ月延長すると決定。双方が態度を硬化させる中、戦闘の終結は見通せないと。侵攻に対する抵抗の象徴だったマリウポリの製鉄所が陥落したのを受け、ウクライナ側では士気が下がるどころか強硬論が高まっている。国防省情報総局のプタノフ長官は20日に報じられた米紙の取材で、一時的に失った全ての領土を取り戻す、1991年の国境以外は知らないと述べ、ロシアに併合された南部クリミア半島奪還も目指す立場を示したと。これはね、戦争終わらなくなったというか。そうですね、もう全部だって全部取り返すってことですから、はい、これクリミアまでやるって言ったら、まあ、長い戦いになるか、うん、ロシアが崩壊するか、はい、まあ、核戦争にまで短期だと発展する可能性が出ることを言いましたよね。うん、そうですね、はい、いやしかもその、うん、マリウポリが、はい、まあ、陥落したと、うん、まあ、そのね、マリウポリ制圧したとロシアが言ってるわけですけれども、はい、うん、なんかその日本のあれ琉球新報かな、沖縄タイムズかな、うん、なんか社説で、うん、今こそ停戦の好機だみたいなこと書いてるんですけど、はい、今これ停戦したらもう二度と帰ってこないですからね。うん、そうそう、帰ってこないです。もうここはやるしかないですよ。うん、はい、だからその国境線が、うん、もうクリミアもそうだし、はい、あのまあマリウポリとか、はい、その辺もつなげた形で、うん、もうロシアがもらいましたっていう形で停戦になってしまうでしょうから、そうそうそう、はい、それはもう帰ってこないし、はい、となるとやっぱウクライナとしても、うん、まあ、戦いを続けて、うん、そうですね、うん、全部追い出すと、うん、元の国境に、だからクリミアが取られる前のところですからね、うん、もう、やるということですから、はい、うん、これは長期化するのかどうなのか、はい、まあ、8月、今アメリカ軍が、うん、まあ、ポーランドとかに入って、うん、ウクライナの兵士を教育してるんですよ、はい、うん、徹底的に、はい、最新の兵器をの使い方とか、はい、それが戻ってきて、うん、世界中からかき集めた西側の兵器が来て、うん、大決戦が8月ぐらいにあるだろうというふうに今言われてるんですよね。うん、非常に楽しみですね。楽しみっていうのは、まあ、はい、やっぱもう、ロシアがどれだけやられるんだろうなっていうのをちょっと見たいなと。ね、まあ、ただ当然ロシアの方もそれに備えて今やってるでしょうし、今やってるんですけど、うん、いや、だからこれを考える上で非常に重要だったのが、はい、マリウポリでめちゃくちゃ耐えたっていうことなんですよね。そうです。アゾフスターリー、その地下で相当その苦しい中で耐え忍んだっていうのが、これやっぱ日数を稼ぐっていうのはそれだけその訓練の時間だったりとか、はい、まあ、物資来るわけですから。そうです。それをこうしっかり戦い抜いたということで、これもう永遠に英雄として語り継がれるだろうなと。まあね、日本だってね、うん、硫黄島の戦いで最後まで粘ったっていうのは、うん、あれがあるからアメリカ軍はもうこれちょっと日本の本土決戦っていうのはきついぞということになったわけですから、うん、はい、だから講和を早くしようというふうにはなったわけでね、うん、はい、そうですね。まあ、今もうね、多分そういう8月とかの攻勢に備えているということなんですが、はい、うん、まあ、それまでにやっぱりロシアとしては型をつけたいというのがあるでしょう、うん、はい、うん、だからその前にこう大規模なその大量破壊兵器とかいうものが出てこないといいんですが、うん、はい、まあ、ロシアとしてもかなり追い込まれているので、はい、まあ、何するか分かんないですよね。そうですね、はい、まあ、十分に警戒をしなければ。それは大いにあると思いますね、はい、なんか小さい核持ってるらしくて、うん、でアメリカとかそこまで小さい核持ってないらしいんで、うん、ロシアが核使った時に、はい、まあまあでかい核撃つしかないっていう形になってくると、うん、まあ、エスカレーションラダーというふうになるんじゃないかというのもあるみたいで、うん、はい、いや恐ろしい。どうですか、世界大戦の、はい、になってしまう可能性もありますからね。ただそれこそなんかちょっと核使ったって、うん、影響って近隣国にも及ぶ可能性高いわけですから、はい、じゃあそうなった時に、うん、じゃあ周辺国はどう動くのかっていうのも、うん、まあ、一つこれ問題になってくるでしょうし、はい、うん、だからそれはロシアがウクライナ側に打ってその周辺国とか、うん、もしくはそのなんかアメリカが何らかの形で介入してくるとかいう場合にも、まあ、問題になってくるし、うん、うん、まあ、どうせ不発っていうとまあ実験はしてますからね。そうですね、はい、まあ、ロシアのものがちゃんと動くかどうかっていうのは確かに問題はあると思いますけどね、うん、北朝鮮ですらやってますから、うん、はい、なんかそういう話、これ なんだっけ、なんかの本で読みましたけど、うん、ソ連製 のフットボールというか、うん、はい、装置がもう壊れて使えなかったっていう。あの一度エリツィンの時に、はい、おっとやられてるからやり直さなきゃって押したけど、うん、不発だったっていうのがあるんですよ実際あるんですよ昔
エリツィン時代ですよ。だからロシアってやっぱクオリティが低いんですよ ね、 低いですね。やっぱ勤勉じゃないとか、うん、いろんな国民性があると思うんですけど、うん、やっぱ途中の人間が賄賂抜いちゃって、うん、やっぱ銃をね 100個用意しとけよって言われたところで、うん、やっぱ60個ぐらい横流しして、うん、自分のポケットに入れるみたいなのがやっぱ賄賂とかそういうのが多いっていう国ですからね、うん、はい、まあちょっと考えられないですね。そうですね、だから中国人民解放軍にもそれをすごく期待してるんですけどね、うんうん、だってそれこそいろいろなその、うん、まあ、地方にしろ何にしろ、うん、幹部ものすごい抜いてるじゃないですか。汚職の国家ですからね。汚職においてはもう世界一っていう。そう蓄財のレベルが半端ないですからね。裁判所が裁判官が蓄財しすぎて壁が壊れたっていうね、うん、壁に金を入れててそれで隠してたのがパンパンになって壁が壊れて金が出てきたっていうね、それ裁判所ですからね。そう、中国ですからね。自民解放軍の裁きを期待せざるを得ないですよね。だから警察なんかあって警察に捕まえてほしいって言った時もやっぱ警察に、はい、やっぱ金を渡さないと、はい、やっぱ探してくれないとか、うん、そういう国だっていうことです。いや、日本に生まれてよかった。日本はすごいですよ。いや、日本に生まれてよかったです、はい、本当に、はい、で次も産経新聞の記事ですね、はい、プーチン氏の威信低下、ロシアに3つのシナリオ、うん、ロシアによるウクライナ侵攻から24日で3ヶ月が過ぎた、今後のロシアにあり得る3つのシナリオを探ったと、うん、第1にプーチン氏がクーデターで失脚する可能性が侵攻直後から指摘されてきた、うん、ロシア連邦保安局 FSB の特命職員が在外の人権団体に提供した内部文書が根拠の一つとされる。文書は侵攻は失敗しクーデターにも発展しうるとする内容で、A 調査報道サイトビリングキャットのロシア専門家、グロゼフ氏も、文書は実際に FSB 職員が書いた可能性が高いとの、見方を示した、うん。第2はプーチン氏に対する国民の支持が失われるケースだ、侵攻後プーチン氏の支持率は約8割に上るがどこまで実態を反映しているかは不明だと、はい、いうことで、まあ、かなりの被害数についても、うん、被害数というかその、自国の兵士の死者数も隠蔽しているので、この辺がこう知れ渡ると、うん、ちょっとプーチンとしても支持を失っていくんじゃないかと、はい、そうですね、うん、相当死んでるのと、うん、言葉的にはあれですけど障害者になってるって可能性あるんですよね、うん、障害者になって戻ってきたら親としてはふざけんなって感じ、やっぱその足を失ったりとか、そうそうそう、まあ、全然ありますよ、うん、で今まあ公表しないようにそういうふうな抑えてきてますけれども、うん、それがだんだん、うん、あうちの息子から連絡がないとか、うん、あとどこにいるのと言って、うん、入院してるとかになった時に徐々にロシア国内でこれは反プーチン運動になるだろうという話、うん、まあ、基本的にはあれなんですよね、まあ、やっぱちょっと所得の低かった家こそ、うん、はい、やっぱり兵役に出してて、うん、でちょっとまあお金が持ってる家は、うん、の子供たちっていうのは兵役拒否をしてるっていう話まで出てますね、うん、はい、で第3は、うん、プーチン氏が忠実な後継者に権力を禅譲し院政を敷くシナリオだ、欧米メディアではプーチン氏の健康不安説がしばしば取り沙汰されており、うん、今月9日の戦勝記念日にはプーチン氏が大統領府職員の、コワリョフ氏と親密に話し込む様子が映像で報じられていたと、はい、この人がだから後継の候補なんじゃないかという憶測もあるんですよね、うん、はい、うん、ただこのシナリオはどうでしょうね、まあ、もうすでにかなり大バッシングを食らっているロシアなので、うん、まあ、禅譲されたとしても、うん、もうちょっと国立ち行かないでしょ、立ち行かないし禅譲されたとしても、うん、無理でしょうね、うん、まず権力を握るにはやっぱそれなりに、パワーがいりますから、うん、それがプーチンはのし上がってきたけども、はい、譲られただけだとやっぱり迫力はない、うん、基盤がですよね、なんかそこでちょっとそう、まあ、そこでクーデターを企てるようなやつも出てくるかもしれないし、基盤がないですからね、うん、だからそこはやっぱちょっと難しいところが、数年は安定しないっていうのがあって、うん、多分俺を殺そうとしてるなと思っていろんなやつを殺し出すんじゃないかなと思いますね、うん、そういうほら、キム・ジョンウンもそうだったじゃないですか、はい、やっぱ自分に移ったばっかりは、うん、おじさん殺したり、はい、兄貴を殺したり兄弟殺しまでやりますからね、うん、だからそういった形で身内すら殺すっていうこととかもやるような
国じゃないですかね。そうですね。まあ、過去のね、あれは、ね、今オルガルフィだってめちゃくちゃ殺されてるじゃないですか、うん、家族丸ごと殺される謎の自殺とか謎の自殺とか、うん、もうものすごい数殺してますんでね、うん、もうとんでもない国ですよ。いや、とんでもない国ですよやっぱロシアってそんな国を応援してるとか、うん、もう全然意味わかんないですよね。ロシアが正しいみたいな、ロシアが正しいとか言ってる人たちはちょっと意味わかんない、ね、ブチャではウクライナが殺したんだみたいなこと言ってるやつら、はい、本当に頭大丈夫かなと思いますね。そう思いますね。キョンさん、カズヤさんは DS の存在を信じている人はおかしいとおっしゃいますが、これ檜山さやさん、さやさんですが、はい、DS なんちゃらと言っていたらどうするんですか。ちなみに私はその際は清く DS の存在を認めますいや、檜山さやさんだったら多分 DS は任天堂の方ですね。檜山さやさんって、あ、知らないですか。じゃあ知らないです。いや、ちょっと AKB ですか。あー、全然違いますね。全然違う。これはちょっと、はい、すごい有名ですよ。もう、あ、有名ですか。すごい、もう、はい、もう多分街行く人に100人に声かけたら、うん、もう99人は知ってるっていうぐらい。ウェザーニュースという書き込みがありますけど、そうです、ウェザーニュースの人、はい、ウェザーニュースもキャスターですよ。あ、そうですか。もうおなじみの、はい、はい、分かりました。これも基礎教養として、はい、分かりました、申し訳ないです。すごいなんかあの、はい、アニメとか、うん、あのゲームとかが好きな方で、あ、なるほど。あ、じゃあ DS って言ったら任天堂 DS だろうと。なるほどね、はい、いや、それこそ陰謀論の方に手を出してしまったら、うん、多分キャスタークビになるでしょうね。あ、確かにね、うん、はいはいはい、ちょっとそういう政治的なものを混ぜられてしまうと。はい、マリモッコリさん、おゆい派じゃないチャンネル主だったからもう大会や、はい、あの小牧ゆいさんの方ですね、はい、これは。あ、なるほど。あのウェザーニュースの、あ、なるほど、はい、あ、じゃないということで、あ、ちょっと、いや、それやっぱその同期はやっぱ強いですよね、うん、なるほど。檜山さんと小牧さんというのが、うん、これ同期で入ってきたんですけど、はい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 、両方可愛いんですよ。なるほど、はい、今戦ってるわけですね。戦ってるわけじゃないですけど派閥がある、ね、派閥が推しがあるわけで、はい、いや、それで最近の、はい、まあ、なんかすごい若い子が入ってきたんですよ。なるほど、はい、なるほどね、はい、この檜山さんとか多分今20代後半ぐらい、うん、で小牧さんが半ばとかで、はいはい、さらにその22歳ぐらいの人が入ってきたので、うん、これも戦争ですよ。戦争ですね、はいはい、